草と虫とそして、種田さん等か。いつからともなく、どこからともなく、秋が来た。今年は秋も早足で来たらしい。昼はつくつく帽子、夜はガチャガチャがうるさいほど泣き立てていたが、それらもいつか遠ざかって、この頃はコオロギの世界である。コオロギの歌に松虫が調子を合わせる。モズの声、ゴイサギの声、ある日は万歳万歳の叫びが聞こえる。夜になると、どこかのラジオが切れ切れに響く。柿の葉が秋の葉らしく色づいて落ちる。実も落ちる。その音が当たりの静かさをさらに静かにする。蚊が、ハエがとても鋭くなった。声も立てないで触れるとすぐ刺すやぶか。ハエはほとんどいないけれども、町へ出かけるときっと2、3匹ついてくる。たまたま誰か来てくれると、意識しないお土産として連れてくる。彼らはハエたたきを知っている。うとうとする手を感じていち早く逃げる。命短い虫、死を前にして一生懸命なのだ。無理もないと思う。季節の移り変わりに敏感なのは、植物では草、動物では虫、人間では一人者、旅人、貧乏人である。この点も、私は草や虫みたいな存在だ。稲子は群れをなして飛び交い、田んぼろは通れないほどの賑やかさである。これに引き換えて赤ガエルはあくまで孤独だ。草から草へ驚くほど高く飛ぶ。一匹飛んで赤ガエル。アリが容疑正しく最後のご方向に勤しんでいる姿は、時々机の上を歩き回ったり寝床を襲ったりして困るけれど、それは私に反省と勤労を教えてくれる。憎むべきはアブラムシだ。いおり恨むなしをして食べるものがないからでもあろうが、何でもかでも舐めたがる。いつぞやも友達から借りた本の表紙を舐め尽くして、私にオタ言葉のうんちくを傾けさせた。アブラムシほどまた泣くや非なるものはあらじ。例えば露はかりも愛嬌なく、しかも身持ちむさむさしたるで女の油垢に汚れ吸場見しゆふべの寝巻きながら、おきいでたる心地ぞする。風教文章、個人がすでに言い切っている。アブラムシよ、私ばかりではないぞ、怒るな憎むな。弦の証拠という草は腹役として重宝がられるが、なんというつつましい草であろう。梅の花を小さくしたような赤い花は愛らしさそのものである。ある俳優が訪ねてきて、その草を見つけて、子供のためにつまみ取ったが、その姿は微笑ましいものであった。弦の使用この己ひそかな花と咲く。萩がぼつぼつ咲き染めた。万寿しゃげも咲き出した。萩の花はチリと呼ばれているように、万寿しゃげのように、花としては様で美しくはないけれど、なんとなく捨てがたいところがある。私は萩を見るたびにいつも個人一沖縄君を思い出す。彼のメイク。たまさかに人来て去ねば萩の花散るは歳月を超えて私たちの胸を打つ。今日はあまりの吉春にそそのかされて近在を散歩した。そしてカルカヤを頂戴した。素朴な壺に投げ込まれたカルカヤの乱れ、そこには日本的単純の深さが漂うている。何の気もないところに測ることのできないものがある。梅雨草の好ましさも忘れてはならない。毎朝、緑るりの空へへきるりの花、畑仕事の邪魔にならない限りはそっとしておきたい。だんだん月が澄み渡ってくる。芋が小枝豆が美味しくなるにつれて、月も清く明らかになる。
とかく寝覚めがちの私は夜中に起きて月を眺める。有明月の肌寒い光が身にも心にも染み入って、思い出は果てもなく広がる。かもない空のように、欲しいな、いっぱいやりたいな。そんな時、酒を求めないではいられない私は、泣き放細胞の寂しい句を口ずさむ。こんな酔い月を一人で見て寝る。私にも酔いと下策一空間だ。場所を沖縄には住まないが、一つ屋に一人寝てみるぐさ逃がす。具を守る、初版本。